2年間こんな毎日来るしょうがないですよね。やるべき。これでもその後良くなるってことですもんね。システムが変わってね。まずが今回は当選するけど、その後か。その後に多分死ぬんだよな。あ、そうですね。死ぬ？ 2期目の3年目で死ぬんですよね。誰が？トランプでも決まってんすか？っていうなんなんですか2人してるの？怖いんですけど。やりすぎ工事やないですよね。だから言われてる。マジっすか？でもまああれじゃないですか。これでカバーは一生されるわけだから、まあ光には伸びてるし、反対を
大丈夫か。おー、やばい。カメラうまいんで。この間さ、シズラーのさ、感染経路を言ってきたんだけど、なんでお前そうですって。あれはもう、北新地から始まってる。北新地なんだ。ブレアのママのところで、ブレアのママはスペインの旅行行ってたらホステスと会ってたからそれでこうなってすげえやべえなって藤波が気づいて、藤波がそのホステスたちと遊んでたからそっちで藤波がやべえってなって気づいてそれでつながってる